仕事においては休息も大事だが、怠けてばかりはいられない。解明者よ、教えたまえ。武将で怠惰な者を。ん？この中にサボり続けた者がいる。確かに仕事がなかなか進まない。海辺へ行った人はいる？そういえば赤いマフラーのカラスが海辺の方へ行くのを見た。あ、そんな姿なのは俺たち二人だけだ。俺がサボったとでも言うのか？そうは言ってない。まあまあ、それを話し合おう。ちなみに姫様に誓うが私じゃないぞ。だったら一体誰が？こいつは誰も見ていないのに俺を陥れようとしてるんだ。ふん、俺は嘘をつかない。解明者よ、見つけたか、怠惰な武将者を。仕事においては休息も大事だが、怠けてばかりはいられない。解明者よ、教えたまえ。武将で怠惰な者を。この中にサボり続けた者がいる。確かに仕事がなかなか進まない。海辺へ行った人はいる？そういえば赤いマフラーのカラスが海辺の方へ行くのを見た。あ、そんな姿なのは俺たち二人だけだ。俺がサボったとでも言うのか？そうは言ってない。まあまあ、それを話し合おう。ちなみに姫様に誓うが私じゃないぞ。だったら一体誰が？こいつは誰も見ていないのに俺を陥れようとしてるんだ。ふん、俺は嘘をつかない。解明者よ、見つけたか、怠惰な武将者を。罪人にも幸運な時ってあるのね。